こんにちは、エリです。今回からはロサンゼルス編。この動画では羽田空港の様子や ANA ラウンジ、ユナイテッド航空の機内などを紹介します。それでは最後までご視聴ください。5時20分、羽田空港第3ターミナル駅に到着しました。まずは出発ロビーへ向かいます。今回利用する便はユナイテッド航空38便ロサンゼルス行きです。羽田空港第3ターミナルに到着しました。これからユナイテッド航空のチェックインカウンター C カウンターに向かいます。 C カウンターに到着しました。基本的に機械でのチェックインとなります。今回はウェブでチェックインしていましたが、紙での搭乗券が欲しかったので機械でもチェックインしました。こちらは ANA のチェックインカウンターです。 ANA もチェックインは荷物を自動で預けられる機械もありました。こちらは ANA ファーストクラスのカウンターですね。別のクラスとは区別がされています。それでは保安検査に進みます。夕方の時間はそんなに混んでおらず、待つことなくスムーズに進むことができました。6時5分、出発エリアに進みました。これから ANA ラウンジに向かいます。エスカレーター正面はファーストクラスANA ダイヤモンドメンバーの方が利用するスイートラウンジ、左側に今回私たちが利用する ANA ラウンジがあります。受付のスタッフの方が丁寧に案内をしてくれました。通路を進むとすぐにシャワールームがありました。席数も多く、目の前にはライトアップした綺麗な空港の景色が広がっています。ソフトドリンクはもちろんのこと、アルコールもかなりの種類が用意されています。食べ物もおにぎりやパンをはじめ、サンドイッチや唐揚げ、パスタなどもありました。そして ANA オリジナルカレー、こちらは後で食べてみようと思います。麺類を別で注文することができ、きつねうどんと豚骨ラーメンをオーダーしました。こちらが ANA オリジナルカレーです。ラウンジに入った時にカレーの香りが漂っていて食べたくなり取ってきました。マイルドな味わいでチキンはもちろんのこと、じゃがいもや人参がゴロゴロと大きめに切られており食べ応えがありました。ラウンジを後にし搭乗口へ向かいます。今回初めて羽田空港第3ターミナルの ANA ラウンジを利用しましたが、落ち着いた雰囲気で席数も多く、出発前にゆっくり過ごすことができました。再度モニターをチェックし、搭乗口の変更がないかを確認します。 ANA ラウンジが近い110番搭乗口から今回の143番搭乗口までかなり距離があり、だいたい歩いて10分くらいでした。途中には動く歩道もありますが、それでもかなり歩きます。フードコートもあり、たくさんのお客さんでにぎわっていました。鉄板焼き、お寿司、うどんからラーメンまで、最後に日本食を味わうにはうってつけの場所です。
143番搭乗口に到着しました。エスカレーターを降りた先が搭乗口です。搭乗口に着いた時にはもうすでに並び始めていました。今回の飛行機です。7時5分、搭乗が開始しました。グループ1と2、しっかり分けられています。こちらの席はユナイテッドプレミアムクラスといってプレミアムエコノミーのようです。今回私の席は34の A の席です。座席に着きました。今回ベーシックエコノミーで撮ってたんですが、席がエコノミークラスでした。足元はとっても広いです。こんな感じでとってもゆとりがあります。今回の機材はボーイング787の10、最新機種でした。イエーイ。7時40分、出発しました。隣はハワイアン航空です。ユナイテッド航空日本初の安全のビデオは日本語もありました。座席の配列は333となっていて、ほぼ満席に近い搭乗率でした。離陸しました。離陸後、間もなくして1回目の機内食が配られました。パスタとパン、春雨サラダ、そしてデザートはおまんじゅうでした。飲み物はコーラを選びました。まだまだ出発したばかりです。もう一つの機内食のメニューはカツカレーでした。福神漬けも添えられています。日系のエアラインのように機内食が美味しいというわけではなく、普通のお味でした。機内食が苦手な方は事前にお腹を満たしておいた方が良いかもしれません。機内食後にスナックとお水をもらいました。機内は乾燥するので喉も渇きやすく、お水は重要です。ペットボトルのお水が嬉しいですね。まだまだ半分も進んでいません。気づけば4時間近く寝ていました。残りの飛行時間は2時間ほどとなりました。まだ機内は暗いですが、窓の外は明るそうです。今回の便はロサンゼルスに日中に到着するので、機内でしっかり休み、観光に備えます。しばらくして機内も電気がつき、明るくなりました。ロサンゼルス空港着陸まであと1時間20分です。着陸前に2回目の機内食が配られ始めました。アメリカ大陸は目と鼻の先です。2回目の機内食は軽食でオムレツ、ソーセージ、ハッシュポテト、クッキーになります。今回は飲み物をオレンジジュースにしました。
続いてもう一つのメニューは焼きそばです。味は何も特徴のない焼きそばでした。機内食を終えると、もうすでに大陸の上を飛んでいました。広大な景色が広がっていて、すでにアメリカを感じました。まもなく着陸です。着陸しました。飛行機を降りて入国審査に向かいます。しっかりと英語の質問に答えられるかとても心配です。ユナイテッド航空なので、ロサンゼルス空港はターミナル7に到着です。無事に入国することができました。空港からはラックスフライアウェイバスに乗ってユニオンステーションを目指します。今回の動画はここまでとなります。次の動画ではハリウッド観光とアナハイムに向かうまで、そしてダウンタウンディズニーの様子をお届けします。最後までご視聴ありがとうございました。高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。インスタグラムにも旅の写真を投稿しているので、ぜひフォローお願いします。